お疲れちゃんです、ロットです。ということで、今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですね、こちら、高回転ゴブドリデッキやっていきたいなと思います。またゴブドリかよってね、思うかもしれないんですけど、ここ最近ですね、ちょっとゴブドリの、使用率がね、また上がってきました。下方修正されてね、めちゃくちゃ落ちたんですよ。使用率めちゃくちゃ落ちたんですけど、日が経つにつれ、なんかいろんなゴブドリデッキだったり、また高回転のゴブドリデッキが、またね、なんか使われるようになってきて、またゴブドリブームが、来てるんじゃないかな、というわけで、この高回転のね、まあ、クロスの枠がゴブドリになったようなデッキなんですけど、まあ、これめっちゃ強いんでね、今日やってきてくれたらなと思います。さあ、というわけで、待っていくんですけど、このロケット奉仕プラスのドリルの組み合わせが超強いです。というのも、まあ、ゴブドリに対して、相手が、何も出してこないってことはありえないんですよ。絶対何か、まあ、ユニットとかでね、対応してくるんでね、そこを、ロケット押しでぶち抜けるっていうね、それがね、超強いです。さあ、初手からね、ガンガン飛ばしていきましょう。回転早いので、もう本当にね、ドリル回ってきたら飛ばして、こういうのもね、打っていいと思います。さあ、相手ウッドとかね、打たないところでもう落ちますからね、ほぼ。さあ、スケドラ登場。で、まあ、こういうのはね、テスラとかで回収でもいいんですけど、4コス使うのはちょっともったいないんでね。さあ、歩かせつつ、1コス優秀ナイス。で、これ、ウッドでもう一回ゴブドリ回るので、まあ、これはほんと無限ループするだけですね。で、相手のデッキは、スケドラ、オリ、ザッピー。となると、わかりませんね。いや、わかんねえ。マジでわかんねえ。ラバ。ラバなのかな。ラバにザッピーって反応入んないですからね。逆サイドに、ディガーですね。タワーに飛ばせばいいのんな。ね、すごい思ったんですけど、今。おい、やばいやばい。さあ、なんか、親衛隊ロイホグ。うわ、やなめ、マジか。なんか、親衛隊ロイホグデッキっていうのがあるんですけど、そのホバリングがスケドラになって、何がどうなっとんやロイホグの方がディカになってるっていう。なんか、すごい変わってる。ちょっと変わってますね。まあ、雰囲気はロイホグっぽいですけど、さあ、ここ耐えたのは熱いですね。で、相手の親衛隊に対して、今回ロケット押しと、あとバルキリアルナは優秀ですね。で、まあロケット押しは矢なめがあったので、まあそんな活躍できないかもしれないんで、まあ積極的にね、攻めとかで出して、あと2周目、3周目を意識して出せればいいかなと思います。と、まあ環境もぶっ壊れ、テスラ。こいつがいるので何でも守れます。さあ、テスラ置きます。いや、本当に、えぐいんですよ。今の高回転デッキはもうすべてテスラで成り立ってるんですよね。テスラいなければね、高回転デッキ終わってます。え？ってか、やば、相手のデッキ。引くわ。なんか、やばすぎてちょっと引いちゃうんですけど。さあ。延命してあげたいけど、さすがにこれはむずそうですね。どっちを守ればいいのかなかなか難しいですけど、これね、上側、端付近のユニットすべてテスラが溶かしてくれてます。いや、テスラマジでぶっ壊れです。下方お願いします。運営さん、よろしくお願いいたします。というわけで、まあ、ここはちょっと余裕があるので、攻めていきましょう。メガナイトドスンと。そう、ファイアSPがね、こっそり入っていきます。ファイアSPもなんかね、ぶっ壊れとはいかない気がするんですけど、いい味出してると思うんですよね。さあ、ここはね、こうバルキーでね、また耐えて、スケとかでね、まあ、困ったらこの、ゴブドリ防衛とかもね、ありだと思うんですよ。さあ、タケノコ添えてあげてね。で、タケノコが竹取ってる間に、テスラがずっと頑張って溶かしてくれてるんですよ。っていう、まあ、このテスラを延命する、まあ、ゴブドリであったり、テスラを延命して、戦うことによって、よりね、防衛が戦いやすいです。なんか、大型守れないやとか、なんか、大型全然止まらないんですけどっていうのは、結構ね、テスラを早めに壊されてる場合が多いです。なので、できるだけテスラをバルキリーだったり、マスケとかファイスピだったり、ウッドだったりで、もうできるだけテスラが一番長生きするように戦うと、大型とかもね、止めやすいんかなと思います。さあ、続いて2戦目ですね。まあ、勝負の鍵を握るのは、やはり防衛ですよと。攻めはね、本当にドリル飛ばせば勝てますし、攻めでコストを使えるかどうかっていうのも、防衛でね、どれだけうまい防衛ができるか、エリクサーをね、最小限で守れるかっていうところになってきますので、さあ、いや、いい防衛ですね。ナイト。ドリルの生まれた時のダメージしか入ってない。コカッちゃんかな？さあ、ウッド使っちゃったんですけど、関係ねえやなと。俺にはファイアSPがあるよと。さあ、コカツはね、もう10-0で、いや、なんなら100-0ぐらいでボコボコにしたいと思います。これ。えぐ。いや、マジで、コカツだけ、コカツ嫌いデッキみたいな。これ、ゴブリンギャングクルーズ。
なので5をぶち当てちゃいます。こんにちは、はい、ハズレ、どんまいそういう日もあります。いやでもあれなんかウッドから打ってんな。これロケフォーとかで削っていいと思うんですよね。なんならギャング読みファイスピしていいですか。あれちょっと俺今日冴えてねえなあらなんか高めファイ、ね、高めギャングとか来るよなと思ったんですけど、まあまあまあ、ファイスピとか使ってもウッドがあると、でウッド使ってもファイスピがあると、しかも高回転というね、もう枯渇だけはなぜかボコボコにする編成ね、偶然になってます本当に偶然だと思います。さあここは相手がナイトを抑えたので、このバルキリーの受けがきついよねと。で僕は一応右をずっと攻めてるので、こんな感じで右側ねちょっかい出していきたいよねっていう。そうそうそう、いやバルキリーがね思ってる活躍します。で僕の言っちゃえば相手のゴブリンバレル通んないじゃないですか、ウッドもハイスピもあれば。じゃあ僕はどうやったら、まあ、負けるのというか負け筋を減らすのであれば、間のハシマイプリンセスですね。ハシマイプリンセスで確実にダメージを与えられるであったり、あとロケット削りをされることなので、それだけちょっと気をつけてねいきたいですね。さあここはまあ防衛ファイボとか、まあ、スケからのバレルとかでもいいんじゃないですか。あスケからのバルキリーですね。あばバルキリーが腰振らねえ、おいお前、まあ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 いいことや。よし、さあドリル飛ばしていくからの、まあ、積極的に5っていいと思うんですよ。基本的に今ギャングかナイトなので、でナイトをこう引き出せるったらロケほど削れるんでね。で一応ハシマイプリンで警戒してっていうのを繰り返せば、本当になんか枯渇ぐらいはねボコボコにできるんじゃないかなっていう。さあロケ削りですね。このファイスピちょっといかれたっすよね今多分ロケで。でまあギャングかナイト来るんですよね。だから攻め5打ってここにねまたナイト割いてほしいですねっていうサイクルですね。さあ積極的に攻めます。よいしょ。でファイスピゴブリンバレル警戒です。これあえてこのバルキリー向けないといけない。これもだってギャングしかないんですよ今。なんなら攻めウッドもしたいんですけど、ここにね来ます。はい、攻め5を高回転でまたね、1コスなので、ロケットをしたかは別に出せそうになかったら無理に出さなくていいっていうのがありますね。これでも絶対始めプリン来る。こんにちは、いや来いよ、来てくれよ。でもこのバルキリーに対してあれはナイトを割くと、そしたらここでゴブギャングしかないと。さあロケット押しでダメージを与えていきますよっていうのが、もう本当にこれがね無限です。だからロケット押しが強いですね結構。そのゴブドリがやっぱ相手がね毎回バルキリーとかダクプリで受けてくると刺さんない時っていうのが絶対あるんですよ。そう絶対あるので、まあ、そこをねじゃあどうやって突破していくのかっていうのが、ロケット押しのダメージだったり、もうこの攻めファイブですね。例えばこうゴブドリ飛ばして、そこに相手がバルキリーをね当ててきたとしたら、もう攻め5打ってバルキリーをどっかやるんですよ。無理やりね弾いて破裂して出てきた中からのゴブリンが数発殴ったりとかもあるんで、攻め5との相性もすごいいいです。それがダクブリとかだったらねノックバックしないんですけど、まあ、バルキリーだったらちょっとできるよっていうのもあります。さあゴーストだと、まあ、9割型ペッカで1割型三重子で、極まれに変なのっていう感じ。あ、ロイジャイだ。極まれ引いたかもしれない。マジか。あ、でも今、ゴースト使ったってことは、あなたゴブドリどうやって受けるの教えてっていう。あれ？いや、マジで変なのっすね。わかんないよ。本当にわかんない。さあ、メガニートちゃん来た。ポイズン？いや、マジでわかんない。これちょっと金ゲットしたいですね。よし。あ、やべ、やっちゃった。マジ、あ、待って、やべ、ほんとやべ。ハンデってことでね。ハンデってことにしてください。マジでやべ。すごくない？今の。そんな、これやばいっすよ。めったに、もうこんなことしないっすもん。まあまあまあ、いいハンデでしょう。相手ポイズンなんでね。ポイズンだけ防げば。なんでこんな俺余裕こいてんだろう。ゴーストもメガナイト見て、全然きちいのに。謎に勝てる自信があります、今日の僕は。鉄ロックか。この豚のダメージも嫌だな。いやね、やばいっすよ今。えぐいな。えぐいミスしたな。あんましねえんだけどな、こういうの。さあ、積極的に飛ばしていきましょう。で、ドリル一応前の方が、ゴブリンが生まれてすぐ殴ってくれるので、手前に飛ばした方が、通りやすいっちゃ通りやすいんですけど、ずっと手前に飛ばしてると、やっぱ、読まれちゃうので、まあそうなってくると、一応変えた方がいいですね。さあテスラ OP、 これねバルキリーで竹取りつつ、後ろはねメガ、あ、後ろのこのやばい、ちょっとインドロは竹取りたいなとか思ってたんですけど、さあここはねドリル、いやこのゴーストやばいな、ゴーストやばい。うわ、ナイス、ちょもうちょっと振り向いてくれや。いやゴブリン誰も振り向かんや、そんなことある。さあまあここは
いいでしょ。相手左側削りに来てるんでね。よしよしよしとして、いやこっからですよね。さあ、ケツメが、いや、マジで勝ちてえな。メガネって今冴えてるから、ドリルめっちゃチャンスなんですよね。ドリルやった方がいいです。ドリルやります。なんなら攻めファイブもちょっと狙っていいです。マザネクいるんでね。攻めファイブしてあげて、よしよし。いや、ダメージね。もう一気に追いついてきましたね。最初のマジでハンデやな。そんな余裕ねえんだけどな。さあ、バルキリー。うわー、テスラ。テスラ。で、これはね、今、ゴースト咲いてる。熱いよ、熱いよ。うわー、そっち行く？なんかすごいことになりそう。ちょっと待って、怖い。ちょっとだけ怖いよね。ちょ、ウッドも。あ、いらんかったか。いらんかったか。殴れ殴れ殴れ。ナイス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 。さあ、ポイズン3周ぐらいぞ、相手。ポイズン打ってこい。テスラ置いときまーす。最強。最強イモリー。で、ゴブドリ出して、これ手前にやったら手前にメガネとか出してくれるんでね。これメガネ出してくれたらね、ロケット押して削る。よしよし、これでね、確実に稼いでいく。え、ちょっとやばいね、俺もしかして。ちょっとだけどやばい気がしてきたな、今。ちょっとだけどね、本当にちょっとですよ。全然やばくないですよ。ぶっちゃけね。ぶっちゃけマジでやばくないです。ちょっと怖いね。ちょっとだけね。よくナイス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 です。ゴースト気をつけろ。ゴースト気をつけろ。ゴースト気をつけろ。ユーノの受けもちょっと気をつけろ。いや、マザネクもっと気をつけろ。やばい、インドラ、インドラ、インドラ、やばい。インドラ、ハゲ、やめろ。ロケモンに来い、ユーノ。いや、これユーノ走っても大丈夫だな。ナイス。来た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 。ナイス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 。邪魔すんな、邪魔すんな。ロケット押し、ファイブ、オーケー。危ねえ。マジで、あの序盤何があった、俺マジで何があったっていうぐらいの、本当にここ1年ぐらいで一番やばいね、あの5タップというかミスというかやらかしをしましたね。あんなのなければ本当に防衛は超硬いので、このデッキね、バルキリー、テスラ、ロケホ、マジで高回転で回りますし、防衛は超強いから、まあ、本当にあんなことさえしなければもっと余裕なんですよ。よし、さあ、ごめん、タルババ咲きました。さあ、ゴブドリ飛ばして、まあ、マザネクホバぐらいだったら5打ってもいいかな。まあ、打たなくても別にね、そのロケ投資とかで回収できるので、さあ、ダークプリですね。結構厄介です。まあ、ここにはね、バルキリーとかで受けていきつつ、ダークプリ取るってことは、ペッカーとかが結構ね、よく言います。なので、ここで有能追加とかも、まあ、ないことはないです。さあ、ペッカタンですね。で、ペッカタンはね、もうテスラでボコボコにしましょう。テスラ、どれだけ植えれるか。テスラとロケホ耐えまくれば突破できないです。ぶっちゃけ。はい。相手も泣いてるんですけど、本当に。もっと泣いてくれ。さあ、ロケット星でテスラを離します。そしたら相手が今回ファイボとかだと思うんですけど、両方行かれることがないんでね。で、ここで、鬱陶するんですよ。鬱陶することによって、ラムライダーがね、テスラに到達するまでにちょっと時間がかかるようになるので、よりテスラが長生きしてダメージを与えてくれると。でさあ、バルキリー残ってるので、こういうところでね、さあ、裏ドリルからの、ファイスピとかも追加してあげたらね、ドリルに対して絶対何かユニットで対応してくるので、このファイスピがね、刺さるはずなんですけども、刺さりませんと。綺麗に防衛されちゃったな。いや、ダクブリー、ダクブリ嫌だね。これ、スケートウッドぐらいで耐えたいね。テスラを使うのはちょっともったいないっていう思いがあります。さあ、スケートウッドで耐えてほしいけど、耐えれるのかこれは。いや、耐えれます。ケツペ？ケツペ来たらもうバルキリードリルいっちゃうよ。来るんですよ、これ絶対。いきます。あー、ほら、もうね。相手なんか微妙に早かったけどね。いや、そ、来るようにできてるんですよね、クララは。はい。さあ、これで1本ごちそうさまです。で、相手はまあ、おー、いや、5打つか、5打つのか、あれは。いや、打った方が良かったのか、俺はどうするのが良かったんだ。いや、でも打ったら打ったで、ね、ちょっとカウンター怖かったんで、ここはね、おとなしく守りたいと思います。やばい、あの子行かれちゃった、あの子行かれちゃった。いや、でもこれ全てね、何が強いかっていうとテスラなんですよね。いや、マジでテスラが全てを溶かしてるんですよ。あ、てかタワー思ったより削れてねえな。もっと僕の中ではね、相手のタワーもうないじゃんっていうプランだったんですけど、さあ、ここはもうテスラをね、回してあげたい。で、困ったらもうドリルですよ。ドリルも植えてあげて、ドリルも植えて、さあ、テスラも置いて、ファイブを打って、あれ？なんかやばいよねっていう。すごい日もあります。さあ、一旦ここね、しのげば、相手マジック会社とか言いませんしね。オッケー、ナイス。
さあドリル飛ばして今テスラいるので、まあここで何か来てもね全部テスラで回収できるって。これちょっとやべえのかな、もしかしてちょっとだけね。さあさあさあ、いやテスラでね回収できます。あと430です。でもう一回テスラ呼びます。いやテスラやべえんだよな。でもう気づけばすぐ回るんでね、僕あのドリルが、ここでドリルで攻めてあげると相手はね攻めきれません。これもうね今相手めっちゃ攻めたいんですけど、防衛しないといけないんですよ。今防衛しないといけないのに、もう攻めでこそ使ってるからもう守れなくなっちゃって、このゴブリンが数発殴ってくれてみたいな。これもしかして逆サイドやばいのか、これもしかしてだけど。さあちょっと待つと言うのも来てくれる、ありがとう。一応ファイスピでね完全防衛。さあファイブウッド圏内ごちそうさまです。オッケーオッケー。相手もね、いやこれはねもう無理だよね、というわけでどれだけテスラを延命できるかとか本当もうそこにねかかってきます。それ以外は本当ドリル飛ばしとけばなんとかなります。で始めもね積極的にロキフォーを出せばいいんですけど、積極的にやりすぎちゃうと気づけば大ピンチになってるので、そこはね皆さん気をつけてください。よろしく。ドリルいきます。でドリル飛ばしてからのファイスピ追加ですね、これも強いです。ロケット砲士と同じ理論です。絶対何か出してくれます。これちょっと俺の好きな位置が悪くて言うのが走ります。ウッド打ったのに走ります。苗で今回相手はなんだ、言うのコブコブメガナイトドリルかな、もしかしたら、もしかしてだけどメガナイトドリル行くんですか、可能性はありますね。ロケット砲士のこれ見てからで間に合うんでね。さあバルキリー当ててテスラぶつけてあげて、いやでもそうメガナイトドリルのウォールブレイカーだと思うんですけどね。だからここにロケット押しとか、あですよね。だからこのドリルには、まあ、コスト的に多分ゴブリンかコンビが来るんですよ。だからこのファイスピが超強いんですよね。うわマジか、メガナイトのコストあるのはちょっと嫌ですね。さあ正直キング起動したいけど、キング起動したいですねキング起動したいですね。さああのロケット方針、あのコウモリもね、やばいやばい、メガナイトの受けがないね。メグナイトの気がなくて、ここはちょっと耐えてほしいな。ああ気持ち悪い、悪い声してんな、マジで。大丈夫か？さあ、ここはね、ゴブリンで金起動されていきます。さては、あそこのドリルを飛ばしたことによって、結構ピンチになってしまいましたね。カウンターのメグナイトをね、序盤に金起動できるといいんですけど、逆に金起動されてしまってね。さあ、メグナイト、ドリル、その僕もマルチで使ってたんですけど、世界一行ってたんですよ、メガナイトドリル、海外の人が。やばと思って。今、メガナイトで世界一えぐいな、思って。それでちょっと僕もね、使ってるんですけど、このデッキ。さあ、で、これね、ドリル受けが大変ですけど、出てからのスケとファイスピぐらいで完封できそうだけど、うっと、まあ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 。さあ、514耐えれると思いますか？耐えます。気合です。本当に。耐えれるかどうかじゃないんですよ。もう耐えるしかないんですよ。僕の勝ち筋は。基本的に気合ですね。で、絶対メガナイトくるからな。これが嫌ですよね、マジで。あ、でも言うのか。そうか。さあ。頑張ってくれ。さあ、ドリルを毎回メガナイトで受けられると、僕のダメージがやっぱなかなか入らないんでね。こういうロケット押しのダメージはでかいですよね。後ろか？さあ耐える、いやマジで耐えるよね。あでもあの子がやばいね、もしかしてキノコくんがやばくてメガナイトが止まらなくてみたいな、そんな感じ。さあこのメガナイトがね非常に厄介。おお待って、ワンチャンないですね。序盤のやっぱね一発ホームラン受けてしまうと後半がね、この確実にね、本当確実にこうダメージを重ねていくデッキなので、本当に大型、相手が大型とかでも序盤に1本取られてしまうとなかなかこう頑張って取り返さないといけないんでね、できるだけもう大ダメージを受けないね、その1-0プランでね、はい、戦いましょう。1-0ですね。だから大ダメージだけはもう気をつけてください。さあ5っていきます。1-0なんでダメージ抑えたいですね。あのオーブンとかにも打っとっちゃいたいですよね。このオーブン痛いんでね。やべ、当たれ？ナイス。さあ、コウモリ。おー、やべやべ、吹き矢コウモリ。何これ。オーブン吹き矢コウモリ、超婚活デッキ的なやつ。デラベピンさんですね。ベピン。
さあバルキリー復帰はこうメガネとかもいんのかな、いやわかんないですけど、いや小屋小屋でしたね。さあ小屋ちゃんはね嫌ですよね、まあ、嫌ですが、まあファイボがあるので困ったらまあファイボ打って壊してって感じかな。オーブンとかが来たらそこにオーブン打っちゃい、オーブンにファイボ打っちゃいたいんだけどな、左後ろに。さあマザーネクロ、これ暇っすもんね僕マジで。あのゴブゴヤはもうダメージ受けてるから壊れそうになった時にウッド打てばいいかなっていう、そんな感じかな。さあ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 オーブン、多分ホバリングとか多分あんのかな、なんかそんな感じしますよねこういうデッキって。ホバとかすげえありそうだもん。さあまあここはウッドで耐えましょう。さあバルキリー、こやこやデッキですね。使うの大好きだけど使われるのマジで嫌なんですよね強いっすよねこやこや、マジで強いですよね。しかもなんか知らんけど吹き矢なんだよな、吹き矢もなんかね使われると地味に嫌ですよね。さあでこのデッキどうしようかな、まあもう無限に攻めるしかないですね多分。変に防衛に回ると逆にきついのかなね、そういうのありますよね。守ろうとすればするほど逆にピンチになるって。でオーブン置かれるのでもう積極的に攻めたいんですけど、マザネクもいるんでね、あんまなんかファイボない時に打っちゃう、攻めちゃうとフルカウンターとかもらえそうだなっていうのもあって。さあこやこやメガナイトです、こやこやメガナイト強そう大好きだ、もう大好物まであるよね俺の。さあ逆サイドも来る、これウッド打ってね上げて、いやテスラ OP ですね。さあここはカウンターできるんじゃないのか、残ってる残ってる、こうバルキリーまあ1兆円目ぐらいしてあげるか。いやファイスピ範囲広いな、いやスケルトン部隊も入ってるのやばいっすね、そのメタすぎる、さすがにメタすぎるな、びっくりした今、さすがにスケルトン部隊はエグくてマジでスケブはやばいっすよね。しかもメガネのところ痛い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 、スケブはやばいっすよねこれスケブエグいな、スケブバルキリーだからマジで。これドリルメタもね最近結構いるんですよね、なんかドリルが意外と流行ってるからこそのデッキですよね。ファイスピ、ファイスピバルキリースケアミボンバーみたいなデッキとかもいて、いやすげえなと思いましたねこの前、マジで嫌いやんっていうね。吹き矢にウッド打ったらあのスケアミ無双するよっていうねことだと思うんで、ここちょっと、ね、打たずに行くんですけど、うまいこと行くのかな、そんな。さあ、で、マザーネクロ君もいるよねっていう。で、スキャミが、メガネとか。さあさあさあ、いや、頑張れてはいる。相手の攻めも、別に小屋しかないから言っちゃえばね、僕が守れればね、僕が守れれば全然戦えるよねっていう。守れるかは知らん。さあ、ここは一旦太陽かな。テスラ OP。さあ、相手のやっぱダメージかけられるんでね。まあ、こっからっすよね。きついよきついよ、ロケット押しなんかいらんなこれ。さあマザネクコンかな、さあ先出しメガナイト、いやこれですらやだね。さあちょっとこれ延命してあげたいな。でテスラ置いて小屋をね押さえていきます。相手さてはこのきついっすね、このロケホーちゃんとか意外と受けがなかったりする やつ。高っ小屋が、小屋が来た、目の前に来た。さあこれ奥にやってあげて、バルキリーか、いやそんな気がしましたよね。さあ耐えます、ちょっと無言になります。いやメガナイトとバルキリーあるのえぐいっすよね、どっちかにしてほしいなこれ。頑張れそうでしたけどちょっときつかったですっていうね、感じで、まあ、小屋とかがね本当に嫌いだよって方は、まあ、ポイズンとかでもいいのかなと思うんですけど、そしたら最後のゴブドリのねもうメリコミパンチができなくなるので、相手のユニットノックバックしてね無理やりとかできなくなるので、わすごいデッキだなこれ、なんか安っすねね、小屋小屋
まあそういうわけでね、このドリルね、A5 結構強いと思います。あんな声的ね、あんま当たらないと思うので、本当にね、まあメタ系ゴブドリ見て声的にはちょっときついかもしれないんですけど、普通にね強いと思いますので、ぜひね皆さんも使ってみてください。というわけで終わります。よければチャンネル登録、高評価ね、コメント等もよろしくお願いします。お疲れちゃんでした。またね。